では今日のメンバーご紹介します。まずホームの YSCC 横浜です。キーパーは佐川亮介、3バック橋本、宗近、藤原、ダブルボランチ古谷戸、陸と戸建、右のサイドに脇坂、左に宮内、中盤高い位置に神田と吉田、そして最前線には10番の柳裕太郎という11人です。アウェー松本のメンバーです。キーパーはビクトル、4バック右から下川、宮部、時田、富山、ダブルボランチにパウリーニョと米原、右サイドに隅田、そして左に佐藤、前線は前節と同じ横山とルカオの11人です。開幕戦も非常に古宿が攻撃シーンではボックス内に入ってくるシーンが目立ちました。縦パスいい形で受けました。コントロールして一度下げて遠目からミドルシュート、キャプテン戸建のシュートがこの試合ファーストシュートになりました。ワンタッチで前に出します。キーパー出てくる、佐川こぼれた、佐藤のシュート防ぎました橋本。ただまだセカンドボール、左足で打ちました。キーパー佐川が出たところ、少しゴールマウスが開く形になってしまいました。ルカを高い位置でカット、ただもう一度奪い直して神田の前にスペースがある。左には柳、背後に出てくる、その柳にボールが出ました。柳のシュート、ビクトルセーブ。吉田ワンタッチ落とす、神田前に出てくる、神田左足、パスがうまくつながってフィニッシュまで行きました YS 横浜です。ルカを強引に持っていく、クロスが入る、ファーサイド決まりました富山。開幕から2試合連続ゴール、アウェーの松本先制。左サイドバックの富山がボックス内に入ってきました、まあ、うまくクロスに対して足を面で合わせていきました。浮かすことなくしっかりとゴールマウスを捉えました。先制はアウェーの松本。中央へ入っていく、柳落として右足、キャプテンドラテ、キーパービクトルファインセーブです。藤原縦につけました、古谷戸、古谷戸から宮内、宮内ビクトル、リフレクトしたそのボールがゴールに向かいましたけれども、ここもビクトル防いでいます。代わって入った菊井から小松、つながって佐藤、そして小松が再び右サイド走っていきます。佐藤から小松にパスが出た、代わって入った小松蓮、アウェー松本追加点です。橋本も足を伸ばしましたけれども、小松の元にボールが届きました。ファーサイドが団子状態、そのファーサイド決まりました。コーナーキックから1点返したホーム YS 横浜、藤原頭で合わせに行きました。いい時間帯で1点を返せました YS 横浜です。かなり団子状態になっていたところ、一番大外、低い低いだ、左から上がってきた富山、シュート、小松のシュートブロック、まだある下川、これもブロックします。YS 横浜の1点目はコーナーキックから。そして長い笛が吹かれました。松本アウェーで2連勝、素晴
晴らしいスタートを切りました。